日本北海道小樽市、浅里浅里は北海道小樽市の地名。一丁目から四丁目まである。小樽市街地の東端に位置し日本海に面している。地区内に海岸断球があり、海岸沿いの地区と断球場の地区との間には高低差がある。海岸沿いには小規模な漁業集落がある。断球場の地区は主に住宅地として利用されている。 東は、超須峠を挟んで、ハリウス町。西は朝、里川を挟んで、船浜町。南は信仰に接する。アイヌ語に由来し、以下の諸説があるがはっきりしない。1870年、朝里村が成立。村域は、現在の朝里、信仰、朝、里川温泉を含む地域であった。1880年11月、当地内に、 関営放内鉄道が開通、朝、里駅が置かれる。1902年4月、熊薄村、浅里村、長薄村、千箱村が合併し新たに浅里村となりに級、町村聖志港。1940年9月には、浅里村が、小樽市に合併しその一部となる。1943年1月、小樽市大浅浅里村が、浅里町、新港町。 朝ザと翌クに分割。国道5号より海側を朝里町とした。1963年ア里新港地区の区画整理事業計画が決定され、1972年に完了した。公共施設、商業施設の多くは南側に隣接する新港地区に所在するが、施設名には朝里を関するものが多くある。 道路観光庁郵便局金融機関医療機関、教育機関商業施設自社。ありがとうございます。